エグザム行きましょう。オッケー。よっしゃ、足をしっかり止めて間に合い、オッケー、オッケー。はい、ということで皆さん、新機体来ました。BD2&BD3 ということで、はい、あちらの方でガチャ引いていきたいと思います。お姉ちゃんよろしく。最高。ちなみにですね、皆さん多分このステップアップ抽選配給はこれ罠ですのでね、椅子芸的にこれは引かない方がいいと思う。これ10連でしょ、あ、10個使うやつでしょ、10個じゃない30個、絶対ね単発の方がね当たる、次はそう思いますので、なんで68個全部単発でいきます。いきましょう。あっ、ははははあ、ガウダガウダ、これはまさかどの、まさかどの、これ MS 確定、 MS 確定切った、これよっしゃー2回目でゲッチュー。あ、まさかどのまさかどの金、オッケー。 BD1 じゃ BD2 来い、君かーい。あ、いやでもファットアンクルなんだよね。来たよ、いいのが来そうな予感でファットアンクルってことは、よし来い、ビディツ、お願い。よし、勝ったー勝ったぞー。はい、ということでこちらブルディスティン2号機レベル1コスト400でございます。はい、期待 HP 12000と非常に低いですね。それから、体術体美体格はまあまあですね、ゲンプワと比べるとある方だが HP は少ない。で、射撃補正が10、格闘補正が30ということで、格闘技ですね、完全な。で、スピードが135、スラスター45。で、ちなみにですけど、この機体、エグザム持ちでございますので、この、タイビーとか、そこら辺上がるんじゃないのって話ですよね。うん。どんぐらい上がるかは知りませんが。はい。ということで、メインの武器見ていきましょう。はい。ビームライフル。ビームライフルとマシンガンですね。はい、それから攻撃、あ、格闘が、うん、先行型ということで、バルカン後期型、胸部マシンガン ×2。お、これはいいんじゃないの。それからマイクロミサイル、レベル1、400、低威力の小型ミサイルを連続発射する。はあ、あの、ズゴック的な感じですね、多分。これを当てて、ひるませて、格闘で切る。もしくは、ビームライフル、貯めて、ズキュンで、切る、どっちかですね。ちょっとショートカット変えていきましょう。多分こっちの方が強いですね、胸部マシンがかける2なんで、ここをバツに変えてって感じかな。で、スキルの方、緊急回避制御、高性能バランサー、格闘連撃制御、マニューバーアーマー、高性能アンバック、強制噴射装置、能力アップ、エグザム、タッチパッドを押すことで任意発動し、攻撃力、防御力、スラスターのパラメータが一定時間上昇、制限時間を過ぎると脚部と頭部が強制破壊、リペアにの際発動は行いない。はい、ということでこのブルディスティニーに乗って、ブルディスティニー2号機乗って遊んでいきたいと思います。はい、今日も来ましたこの戦場ってことで、ブルディスティニー2号機使って遊んでいきたいと思います。よろしくお願いします。さあ行きましょう。エグザムをバシバシ使っていきたいですね。さあ、いるか、敵さんはどこだ、出てこい、そこがいるな、そこに、オッケー、一旦下がる、オッケー、あれはしょ、なんかいたね、
ちょっと待って、前から来る。来ない。来る、来ない。ナイス。エグザム、行きましょう。私を導いてくれ。ミスった。ミスった、ミスった。普通にミスったぞ。言い過ぎや、大丈夫か俺。すまん。ナイス。よっしゃー、やったぞ。こっからや、こっからや。しっかり。あっかっタイムアップ。ん、素振りしてる。おりゃー。オッケーオッケーオッケー。さあ、ということでいいから出撃でございます。敵さんがもう軍団で、さあエグザム使って、ドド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 、なっそーやれると思ったさあ、ということでいいから出撃でございます。ここはガンキャノンの足をしっかり止めて、間に合い、間に合い、間に合い、オッケー、からの、からの、間に合い、ツー、エンコー、エンコー、ナイス、ナイス。やばいやばいやばいはい、ということでなんかいますね。オッケー、エグザム、私を導いてくれ。やばいやばい。手落ち。さあ、次ヒューエグザム。よいしょ。からの。やばい、やばい。
なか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 だ、ドフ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 。しっかり足止めて。死んだ。はい、ということで試合終了でございます。さあ、ということで今回はブルディスに2号機使っていったんですが、はい、まあ苦手な教習機でもありまして、はい、生放送でやったんですけど非常に、はい、変な生放送になりましたが、はい、3時間2時間ぐらいブルーディスティニー2号機をただひたすら使うという生放送でございました。はい、申し訳ございませんでしたが、まあまあ教習機、苦手な教習機なんで多めに見てください。はい、まあ、ということで、次回3号機撮りたいと思いますのでね、皆さんぜひ見に来てください。お疲れ様です。